皆さんこんにちは。美容室アームの鎌田です。今日は20年後私がしていることについて話をさせていただきます。渋川市の医療費が年々増加傾向にありますので、この医療費を削減すべく日々努力しています。どういうことかというと、今はいろいろ食べ物、衣類、生活用品等があまりにも多く溢れていますが、これらを一つ一つ自分に必要かどうかを考えて、いらないものは捨てたり使わないようにすることで、自分の体の健康にも役立つし、医療費も削減できると思うので、その啓蒙活動を一生が続けていく覚悟で日々の生活を送っていると思います。以上が20年後私がしていることです。ありがとうございました。